こんにちは。本日もよろしくお願いいたします。今日は9月6日水曜日。9月6日水曜日のお昼からのライブ配信です。そして、今回も待機所を設けさせていただきました。本日の配信ですが、ちょっと概要欄に書いてるんですけど、コメントを全部読まない配信となっております。昨日ね、私歯医者さんに行ったんですけど、その時に一気に4箇所治療しちゃって一気にできるよって言われたんでね、じゃあ全部やってくださいって言って、10年前とかに詰めた詰め物とかを全部新しくしてもらったんだよね。口の中にあった詰め物を全部新しくしようとしたら4箇所麻酔することになっちゃって、で4箇所麻酔したんですけど、今日の朝になってもちょっと痛かったんでね、まあずっと喋り続けるよりちょっとペースを落とした方がいいのかなと、お口の中をいたわろうということで、本日はコメントたまに読ませていただく形にしようと思います。本当は金曜日にそのコメントたま読み配信にしようとしたんだけどね、ちょっと口の調子が悪かったんで、今日からやってみようと思います。今後はもちろん全部読む配信もやるつもりなので、まあ体調とかそれによって切り替えようかなと思ってます。ということで、たくさんコメントありがとうございます。こんにちは。待ってましたって嬉しい。ねえ、お仕事の途中とか、家事しながらとか、お仕事前とかありがとうございます。お口痛そうな声違う今日。違うかな。朝起きた時だいぶ痛かったけど、今は、だいぶ引いたかな、痛みは。お大事にってありがとうございます。ということで今日のキーワードからまず出します。こちら、じゃじゃーん。今日はもうそのまんま海キットです。で、ちょっと最近説明がうまく伝わってないなって思うことがあるんですが、この応募というのはライブをリアルタイムで見てた方のみができるようにできる仕様となっております。ライブを終わった直後にインスタストーリーズで募集して、で、24時間後にそのストーリーズが消えた後にアーカイブをアップしてるんでね、そういう感じの仕様になっております。もしリアルタイムで見てくださっている方は、この後気軽にご応募ください。今日はもう今から作るものプレゼントしようと思ってるんでね。よろしくお願いします。皆さんありがとうございます。優しいコメントを無理しないでくださいってね。だいぶ痛み引いてきたし、これまあ徐々に引いてくっていうか消えてくものだと思うんだけどね。今日はちょっとゆるくいこうと思います。麻酔4箇所のキーワードもありだったかも。初めてした4箇所なんて、だからさあ、後でそんな痛くなると思わずに全部やっちゃってくださいって言ったんだよね。それがダメだった。そして今日の配信は、今日概要欄、動画の説明欄に記載してるんですが、私が7月に出した海のレジンキット、クロッチャさんから販売された海のレジンキットを使った作品を作りたいと思います。こんな感じで説明書をつけてたんですけれども、実はね、私このキットを小学生の工作向けに考えてほしいって言われて作ったものなんだよね。なので私は結構この説明書も簡易的にして、去年出したもう一個のイニシャルキットも去年出したんだけど、その時はかなり書き込んだ説明書だったんだけど、コツとか気泡ここで抜くよみたいな書き込んだ説明だったんだけど、今回はどっちかというと簡易的な感じ。ページ数もね、前回が何ページだっけ？前回が25ページとかなんだけど、今回の説明書は8ページだったんで、正直限られてたんだよね、書けることが。なんで、まあだいぶ簡易的な説明書となりました。で、小学生向けなんで、ちょっと難しいことを省いて、小学生とか初心者さんが形にできるものができるようにっていうのを意識して作ったんですけれども、やっぱ
レジンをきれいに作りたいって人にはちょっと物足りないと思うんだよね。で、結構ここがうまくいかないっていう悩みとかもたくさんいただいてるんで、その解決方法なんかをこの配信でやっていけたらなと思ってます。ということでよろしくお願いします。もし海キット持ってる方が見えたらね、参考にしてもらえたらと思うし、検討してた方もね、よかったらこの配信を見てどんな感じかなって伝わったらなと思います。で、材料なんですが、ちょっとまずパッと一回出すね。まあ、こんな感じで中身入ってるんだよね。あ、下ベロ噛まないように気をつけよう。そうだね。気をつけなきゃだよね、口の中。4回やったら痛いんか、やっぱ。そう、寝る前も痛かった。親知らずって痛むよね。こんにちはのコメントもありがとうございます。今、パッと出したんだけど、こんな感じのものが入ってるんだよね。で、今ね、手元に全部ないんだよね。というのも娘に持ってかれちゃっていろいろと。今あるのが最低限最低限のモールドと着色剤とこんなんがあるよって感じだけど、本当はもっとクラッシュシェルとか金具も入ってるんだけど、今手元にあったのはこんだけだった。で、この表紙にいるさ、人手入りのやつ作ろうと思うんだけど、人手ってすんごい気泡が出るんだよね。なんで、ちょっと10分前ぐらいから人手はつけてあります。これをね、使って作っていこうと思います。ということでよろしくお願いします。一気にやってくれるとこの人がいる。私さ、今までいろんな歯医者さん通ったんだけど、今回、近所にできた歯医者さんに初めて行ったんだけど、一気にやってくれるとこ初めてやった。今までのとこはだいたい15分とか20分の治療を何回も通わされて、そしてお金もかさむって感じやってんけど、今回のとこ一気に行けますよって言われたからさ、思わず全部やってくださいって言っちゃったよ。お大事になさってくださいってありがとうございます。家事しながらでも嬉しい。おー、読み切ってやろうと思ってた。すごーい。偶然嬉しい。まだまだ夏は、まだまだ暑いし夏の作品いいよね。ってことで作っていこうと思います。で、最初にやるのが着色剤作りからかな。何これ。あ、固めたやつだ。空っぽのやつ。着色剤作りからやろうと思います。そして、これね、結構パール粒子入れてるんで、ちょっと使う前に、こんな感じで傾けたりしてほしいんだよね。コロコロっと。傾ける方がいいかなって思う、一回。こんにちはのコメントありがとうございます。まだ始まったばっかだよね。始まって8分経ってる。親知らずはね、痛いよね。私の旦那が昔親知らず抜いた時に、でかいんだよね、旦那顔が。顔がでかい。で、歯もでかいもんで、抜いたダメージが半端なかったみたいで、お仕事休んでたもん、次の日。痛すぎて。で、めちゃくちゃ強い薬出されてた。こんにちは、ありがとうございます。途中から抜けるけど大丈夫。お昼休みに来てくれた方もありがとうございます。大胆でしょ、私。一気にやりたかったんだよね。もう何回も通うとさ、レジンする時間なくなっちゃうじゃん。だから一気にやりたかって。じゃあ一気にやってくださいって言っちゃったけど痛かったやっぱ。一気にやらないの、もしかしてそういう痛みとかの、ねえ、防止のためやったのかもしんないよね。私はこまめに通わせてお金を取らせるための仕組みなのかなって勝手に思ってた。もしかして負担を考えてくれてたのかも。娘だいぶ使ってるな。ない中身が。娘にだいぶ使われてるこれは。そういえばシャカシャカもこれで作ってたな、娘。何色でしようかなーって思うんだけど、
どうしようかな。で、今日はちょっとね、濃いめに作りたい色を。途中で海塗りを挟むから断層に。そうすると色がちょっと薄く出るからね、最終的に。なんで、着色剤は濃いめに作りたいなって思ってて。そしてやっぱり私はね、ピンクが混じってる海が好きなんで、ピンクを1個入れたいと思う。ピンクはね、ちょっとこの、うわー、硬い。硬いっていうか中身がない。めっちゃ使われてる娘に。ピンクはちょっとパール成分を混ぜたいんで、謎のパールターコイズ混ぜでいく。そうするとちょっと紫っぽいピンクになると思うんだけど。ピンクはね、確かキットには清原のピンクが入ってると思うんだけど、一緒の色です、これはね。親知らずに苦しんでる人いっぱいいるじゃん。抜かなくていいやつと抜かなきゃダメなやつあるよね。あ、待って、この色汚い。あ、もっとピンク入れた方がいいっていうか、パール入れすぎた。なんだこのグレー色は。なんだこの失敗。ちょっと待ってよ。もっとピンク強くしたい。すごい色作っちゃったよ、いきなり。入れすぎたターコイズ。もうちょっとこっちにやって、これのピンク入れよう。すごいな。でもちょっとこの色秋っぽくておしゃれやけど、すごい色できちゃっていきなり。アメリカ人は一気に抜くために全身麻酔で親知らず抜くんだ。でも効率的だよね。全身麻酔すごいなぁ。海塗り見たかったから嬉しいって、そう、以前からリクエストが多かったんだよね。海塗りライブで見たいっていう。やっとできた。ちょっとグレーやばかったんで、作り直して、パールの混ざったピンクみたいなやつを作りました。あ、ちゃんとできた。さっきのグレー何やったん？この色も使いたいなと思います。あとは、見にくいと思うんだけれども、何を混ぜたかちょっとわかる方がいいよね。これが、まあどのメーカーもピンクって同じ色だからね、どれ混ぜてもいいと思うんやけど。これ一応作家のためのレジンの試作品のボトルね。中身は作家のためのレジンと一緒。と、このパールエメラルドとパールマリンブルーを使うんだけど、めっちゃ秘話を言うと、本当は私この色気に入ってなくて、今から混ぜしたらわかると思うんだけど、結構薄かったんだよね。私もっと濃い青が良かったんだよね、本当は。ただもう発売する直前にこれでどうですかって言われたから、今から全部作り直したら無理だなって思ってちょっと諦めたんだけど、本当はもっと青い方が好きこれ。ボトルパッケージよりもちょっと薄いよなって思うしね。まあその辺はしょうがないね。っていう秘話がある。すごい色になってた。ああ、宇宙に使えるかもね、さっきのグレー。すごい色になってる。ちょっと可愛いよね、なんか。パールターコイズにピンク入れたらこうなるんだけど、グレーになった。ね、こんな感じで混ぜして色作ります。で、私は本当はね、ちょっとオーシャンって青かな？青入れるよ。もうちょっと青み強い方が嬉しかったんだよね。ってことで自分でしょうがなく入れる。親知らずの生え方にもよるよね、きっと。で、いいとこに生えると抜かなくていいんだよね、確か。こんにちはの挨拶もありがとうございます。キーワードはね、初めに出したけど、もう一回出そうか。じゃん。今日は海キットそのまんまですね。そのまま海キットです。ぜひご応募ください。このままスクショした方がいいよ。みんな配信の後になったら忘れちゃってたって人が続出してる。絶対これ簡単だから覚えとこうって思ったら配信の後忘れてたって人が続出してる最近。で、この着色剤なんですけど、パール粒子ってやつを混ぜてるんだよね。普通のラメじゃなくてパール粒子っていう粉みたいなやつを混ぜてて、なので細かいラメがピ
ピラピラキラキラ光ってパールみたいなツヤ感が出てるんだけど、まあこれが高いらしい。すごいこのパール粒子が高いらしいで結構単品販売のね希望もいただいてるんだけど、多分コスト面できついんじゃないかなって思ってる。他のシリーズと同じ価格で出せないからかなと思ってるんだけどね。こんな感じでパール粒子がで、粒子なんで見てわかる通り混ぜしても完全には混ざらないんだけど、まあ海塗りにおいてこのまだら感はあんまり気にならないかなと思うので、このまま使ってもらえたらなって思ってます。よし、スクショしました。よかった。そうそう、スクショするといいよね。よし、ということで色ができました。ここからどっちにしようかな。マルモールドで作ろうかなと思ってます。色はちょっとあっちの方の光が当たらない場所に避難しておきます。このさ、コメントを全部読めないのはやっぱ読まれない人にとっては寂しいと思うんだけど、今までコメントが混み合ってるからコメントやめようって思ってた人が気軽にできるようになるよなっていうのもあって、まあどっちもさ、全部読むのもたまに読むのもデメリットとメリットがあるんだよね。両方やってきたらなと思ってるんだけど、自分的には全部読む配信とたまに読む配信とね。私がたまにしか読まないってなるとみんなさ気軽にコメントできるからコメント数は多くなるんだよね、全体の。今までの雑談配信でもそうだったんだけど。で、コメント数多くなるとおすすめに出るんだよね。いろんな私をチャンネル登録してない、まだ私を知ってない方のおすすめに出だすんだよね。そういうのもあってね。まあそういうメリットもあるって感じ。そして作っていこうと思います。これはもうついさっき久しぶりに作ったら海塗りがなんか汚くなったやつ、白色も作んなきゃ。海塗りが汚くなったやつなんだけど、汚くなったっていうか白が多すぎたね。やつなんだけれども、作る時によくいただく悩みっていうのが何個かあるんで、まずそれを先に説明したいと思います。説明した上でそれを解決するための作り方っていうのをやっていけたらなと思ってます。見つけられなかったと送ったの私です。バレてる。そっか、おかえり。私もつい配信の直前に宅配便来て焦った。めちゃくちゃ。ちょっと待って、もう始まっちゃうよみたいな。白も作ってなかった。海塗りの白も作ろうと思うんだけど、まあこの白の濃度が難しいったらないよね。白は私多分清原の白をキットに入れてると思うんだけど、こちらはどこだっけ、エルベールさんのやつです。中身はほぼ一緒なんだけど、白の濃度がむずい。しかももうない。あんまり白の濃度が難しいんだよね。どんぐらいでよね。ちょっと濃いめにしようか。みんなキーワード忘れてるやん。みんな忘れっぽいね。私と一緒でね。ありがとうございます。優しい。私の読まなくていいですよって書いてくれたのに、私の目に留まったから読まれちゃった目に留まったのを読んでいってます。自分の使ってるライトにローヒートモードついてるのを最近気づいた。前回の配信でもいた。なんか商品ページ買ったとこ見てみたらついてた知らんかったみたいな人がいた。前回も実はついてたりするんだね。そして白も作ったしやっていこうと思います。で、よくいただく海キット作るときよくいただく悩み、まずナンバーワン、じゃじゃーん。最初からいくんだけど、まあ海塗りをさするんだけど、何個か断層を作る上で海塗りの白がこっちの透明に流れちゃう、もしくはカラー部分がこの透明まで流れてきちゃうっていう悩みが一番いただきます。なんでその
解決方法というか原因をまず説明していきたいのと、あとは表面の波のとこに段差ができるとか、そのあたりが多いかな、いただく悩みで。その辺ってさ、多分小学生の子がね初めて作った時そんな気にならない場所だと思うんだけど、やっぱレジンを極めれば極めてる人ほど気になると思うんだよね。だからこのキットっていうのは簡単にできるんだけど、レジンきれいに作ることにこだわってる人にとっては実は難しかったりする。なんか2つの面を持ち合わせたキットだったりする。なので奥深キットって言ってるんだけど、なんで難しいかっていうと、分厚いんで収縮との戦いになってきます。これはね、レジンって基本的に縮むんだよね、硬化してる時に。で、作家のためのレジンは収縮かなり少ない方なんだけど、それでも縮むっちゃ縮むんで、その縮んだ時にこのでっかいものを作れば作るほど収縮は大きくなるんだけど、縮んだ時に隙間ができて、そこから色が流れたり、ここが均等に収縮しなくて段差ができたりするもんで、その辺を気をつける方法をやっていこうと思います。イエーイとか言ってよろしくお願いします。で、一応キットの説明書もあるんですけれども、基本はそのやり方で合ってるんだけど、まず最初にさ、キットの説明書にもあるんだけど、最初にクリアレジンを流すんだよね。このバーって流していくんだけれども、流す量っていうのはこの下にデザインを何をするかによってちょっと量が変わってくるんだけど、海塗りと色入れをしたいんだったら7割ぐらい、7、8割ぐらいでいいかな。で、この後封入物も入れる予定なんで、ちょっと7割ぐらい入れました。思い出した。ちょっと待って、これ一回どけて、封入物なんだけど、人手と貝を入れようと思ってるんだけど、ちっちゃいから見えるかな？こんなちっちゃい貝。見えるかな？ちっちゃい貝を入れようと思ってるんだけど、この貝の穴から硬化中に空気がポコポコ出てくるんだよね。ってことで、この穴を先に防ぎたいわけ。こういうクリアレジンを穴の中に流しとくだけじゃ防げないんで、流して硬化する、そこまですると絶対出てこない。貝から泡が出てこない。なんでこんな感じで防いどくって感じで、これはね一回固めるんだよね。この状態で今日はクロッチェライト登場します。画面眩しいかもしれない。見ないで。目に悪いってか、また言われちゃう。レジン作品が固まるとかってライトの光でこんな感じで固めときます。縮小しましたって作業全部言えてへん。そうそう、頭の中のイメージ再現できる人羨ましいね。それってちょっと個人差があるのかな。私結構それ頭の中で作って再現していく派の気がするんだけど。で、固めたんで、この状態で浸すとだいぶ気泡対策になると思う。人手からガチで全く気泡出したくないよって方は、この人でも実は一回固めてからもう一回浸した方が気泡は防げるんだよね。でも若干出ても気にならないかなって感じなんで、今日はこのまま使おうと思うんだけど、とにかく貝の穴からはねでっかい気泡が出ちゃうんで、今中固めたけどそんでも出てるからね、穴固めからの浸すやつでだいぶマシかなって思う。こんな感じでね下準備ができました。で、さっきこの塗ったやつなんだけど、これは説明書にも書いたんだけど、この縁の気泡を取りたいんだよね。ここってのは絶対取らないとモールドから外した時に作品がかけちゃうんで、他の気泡は海デザインやし置いとくとして、ここは絶対取らなきゃダメ。この角、しかも思ったより溜まってるからね、目に見えないだけで。これは取っとくって感じ。
よーし。技を盗む。参考にしますって言ってる。盗んでってね、どんどん。あとよく聞かれるんだけど、キットで作ったもの販売していいからね、普通に。今まで私がキット何個か出してるけどね。過去のキットもだけど全部ガンガン販売しちゃってください。真ん中ここかな。よし。そして封入物を入れるんだけど、下が表になるんでね、下にしたい面を表にしたいんだよね。このひとでちゃんの場合多分こっち側が表だよね。こっち裏っぽいよね。ってことでこのひとでちゃんを入れる。で、貝も穴から穴から気泡出るとして上に出るから穴上にしとこうかな。クラッシュシェルも入れたかったな。娘に持ってかれちゃった。で、この状態で固めるんだけれども、ここでお悩みでいただいてたこの表面がガタガタっていうか段差ができちゃうっていうお悩みの解決方法がここの交換が鍵を握ってるんだけど、こう普通にもしこのままこうやって固めちゃうと上から光が当たって下の方がなかなか固まらないんだよね。で、そうすると収縮してこっちの表面に段差ができちゃうんだよね。だから下から光を当てたいんだよね。下からもできれば前面から当てたいんだけれども、一応私の説明書ではアルミホイルをこんな感じでアルミホイルをぐしゃっとしたやつをね下に引いてもらうと前面から光当たるよっていう風に言ったんだけど、本当はもうちょっといい方法が何個かあって、一つはこのキャンドゥで買ったミラーの上にこのままでもいいんだけど、さらにいいのがこのレジン台みたいな、これも100均とかであるらしい。これ置くとここにスペースがある分ここの中に光ができるもんで、さらに下からの当たる光が強くなるんだよね。だからもしあるんだったらこのセットがあると好ましいし、もっといいのがライト2枚バサミね。私が過去の動画でやってたこの下からライト当てるのと上からも当てる両方バサミ、それが一番いいと思うんだけど、次にいいのがこの台座を使う方法で、最後に家にあってすぐできるのが、気軽にできるのがアルミホイルくしゃくしゃかなって思ってます。で、固めようと思ったんだけれども、モールドの縁にレジンついてることに気づいたから取ろう。貝は注意なんだよね。中にある泡が出てくるんだけど、しかも結構入ってるから中に泡が。でっかい気泡ができちゃうんだよね。もう作品の邪魔になるぐらいでかい気泡が出ちゃうんで、そこだけ注意だよね。穴からの気泡を許さない。そう許さない。こんな感じでやって、縁にもついてないよね。これはちょっとへこみになりそうだから取っとこうか。この状態で硬化をするんだよね。眩しいかな？ポチポチつけた瞬間が眩しいからね。で、硬化するんだけど、この後の工程も結構大事やって、ここからね、あんまりモールドに触りたくないんだよね。だから隙間が空いて流れちゃうって悩んでる方多いんだけど、モールドを触れば触るほどレジンとモールドの間の隙間って空いてっちゃうもんで、もうできればソフトタッチで触っていきたいんだよね。ここからモールドを、そこは説明書に書くべきやったんかなって結構悩んだとこやってんけど、省かれてしまった場所でした。それはね。アンパンマン書いてって言われて本気で書いたのに、下手すぎてわざとって言われました。悲しすぎる。下手すぎたんだね。え、そう初めよく見たのに穴開きました。穴の話ばかり。そうだよね。ひとでちゃんって言うたび呼ばれたかと思う。だよね。
で、これ裏返すんだけど、まあ本当は裏返さなくていいんだけどさ、下にこの鏡を置いた時は一応説明書では裏返すって書いてあるからやるけど、裏返した時もモールドギュッて握らずに、もう今めっちゃ赤ちゃんのお尻触るぐらい弱いタッチで裏返したって感じ。私マステでライトに貼りました。マステでライトに貼っとくのもいいね。これキャンドゥで買ったんやけど、セリアとかワッツにもたまにあるらしい。こんにちはのコメントありがとうございます。いらっしゃいませ。アルミホイルやってみますって。やってみてほしい。アルミホイルは気軽に始めれるよね、すぐに。勉強になりますって気づいたら、なるほどって口開けながら見てました。ちょっとそこ口開いてるよって。歯医者行って出遅れました。私も昨日歯医者行ってさ、麻酔4箇所したせいで口痛いから今日全部読まない配信になっちゃった。いらっしゃいませ。ありがとうございます。で、何分だっけ？説明書では2分ずつ固めるにしたんだけど、まあ1分でも固まるんだけどね、本当は。で、これをもうそーっと触るよ、そーっとそーっと。ここでモールドをしっかりギュッてしちゃってると隙間が空いてると思うんだよね。今見た感じはもうほんとモールド触りたくないからね、単に引いてるものをこう回したりしてチェックするんだけど、今隙間ないと思うんだよね。なのでまあ隙間ないよって感じでこのまま海塗りをやっていこうと思います。が加工おかしない。こうしたら見えるか。海塗りやっていくんだけど、さっき作った白どこ行った？海塗りをやるときもまあとにかく注意だよね。ひたすらこう流して、白色流して、どんぐらい流そう。さっき流しすぎて失敗して、ちょっとにしてみようかな。ちょっとにしてもしかして海見えんくなるかも。で、こう傾けて広げるんだけど、この時もモールド触らない方がいいから、ちょっとこれがむずいよね、きっとね。ほんまは触らない方がいい、モールドに。今まだ隙間空いてないと思う。なんで海塗りしても大丈夫だと思うんだけど。もし隙間空いちゃってたらっていうのをこの後、海塗りの後にやるね。こんな感じで広がったよねってなって、で、私のキットって高粘土レジンは入れてないんでね、キット通り低粘土で海塗りしようと思うんだけど、海塗りの仕方が、ちょっと待ってよ。装飾パレットじゃなくていいか。シート使うか、シリコンシート。そう、アルミホイルの上に乗せただけじゃね、結局作品の影になってて光入んないんだよね。隙間ある方がいいんだよね、本当は。ね、クリアレジンで海塗りしていこうと思うんだけど、これが後からちょんちょんする場所用のレジンで、これでまあ、端っこの方から、うわー、できてるかな。できてる。端っこの方からちょんちょんと、海塗りをしていく。で、最後の方に真ん中やってるけど、このやり方合ってんのかなと思いながら、こんな感じで海塗りして、で、まあ、低粘土なんでね、広がるの早いんで、ちょっと急ぎつつ、このちっちゃいところに、ちょんちょんをつけていく。ちょんちょんつけると一気に海っぽくなるよね。薄いかもしんない。さっき濃すぎて今薄い気がする。うまくいかないね、海塗りって。で、急いで。真上に筆を上げるね、これ。点々つけるとき。薄いね、さっきよりだいぶ。よし。で、固めるんだよね。1分ぐらいかな。忘れちってる。お昼休憩終わりですって。ありがとね。お昼休憩中に来てくれて。お仕事午後からも頑張ってください。ライトの中すごいことになってますねって。そう、ライトの裏かな。すごいことになってるよね。単純の里へそう。モールドはそっと持つ。赤ちゃんのお尻浮かんだ。
そう、もう本当にそっと触るって感じ。私ね、ブルーライトのメガネかけてないんだけど、かけた方がいいんかな。光がさ、漏れてくる光ぐらいだから大丈夫な気がしてる。もしめちゃくちゃでかいライトで結構目にガンガン光入るよっていう風だったらした方がいいんだろうな。パソコンとかもブルーライトカットある方がいいっていうね。私メガネ屋さん行った時にさ、ブルーライトカットつけますかって言われたんだよね。でさ、固まったんだけど、まあ、今んとこうまくいってるからまだ隙間ないんだけど、もしここで隙間ができちゃってた場合の対処法をちょっとやろうと思う。もしね、隙間ができちゃってこの後の工程でレジンが横から漏れて流れていきそうだよ、こういう透明なところに流れていきそうだよって思う時のやり方をちょっと説明したいんだけど、クリアレジンをうっすら表面に流して、で、一回広げて、バーっとね、このまま、10分ぐらい放置すると、落ちてくんだよね、隙間にレジンが。で、なんだろうな、この工程で別にラメとか入れてもいいんだよね、可愛いから。とにかくクリアレジンだったら何でもいいんでね。ここにラメを入れちゃったりしても可愛いよね。この状態で、でも今隙間ないから出てこないかもしんない。10分ぐらい置いとくと、収縮してた場所から泡がポコって出てくるんだよね。今はちょっとうまくいっちゃってるから、縮んでる場所ないからあんま出てこないかもしんない。で、一回この側面に空いてる隙間をクリアレジンで埋めるって感じ。この工程をモルドがもう縮んじゃって隙間できてるなって思ったところで一回挟むといいと思うんだよね。海塗りの前とかでも全然大丈夫。まあ、ラメを入れてみたり、入れなかったり、どっちでもいいんだけど。で、気をつけないかんのが私がアルファベットモールの時とかにやってるこの隙間にこう入れるやつ、入れてグイグイ入れて隙間埋めるやつはやめた方がいい。というのも表面の波打ってるところに影響がいっちゃうからね。あんまりモールドグイグイやってると。こんな感じでなんかラメつけてみちゃったりしようかな。ラメラメっと。で、今はうまくいっちゃってるんであんま出てこないんだけど、これでもし隙間があるときは、こことかちょっと怪しいかな。気泡が浮いてくるんだよね、この隙間からポコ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 って。それを全部10分ぐらい放置して取った後に一回固めて、で、次の工程行ったら、横から漏れるってことはないと思う。キラキラキラー。絶賛麻酔機器中、私も昨日の午後そんな感じやった。4箇所したから相当やばいことになってた。ほんまやったらここでね、置いてたら隙間埋まるんだけど、そもそも隙間ができてないんだよね、今のところ。なんで、このまま一回固めますね。気についちゃった。ありがとうございます。外から見てくれて。ね、ミラーの隙間あった方がいいと思ってる。だから、このレジン台いいんだよね。海塗りうまくいったかな？海塗りさ、わかんないよね。モールドから出さないとできてたかできてないかわかんないから、そこが難しいなって思ってる、いつも。白と透明はね、低粘土でもできる。低粘土だとすごい、地震じゃない。広がるのが早いんで、めっちゃ急いでやんなきゃダメって感じ、低粘土だと。でも高粘土やったらちょっとゆっくりできるよね。ラメいろんなとこにこぼしてた。こんにちは、間に合ってるよ。ありがとうございます。目にも止まらぬ早技でライトをさっと当てましたね。何が起きたか分かんなかったでしょとか言って。ブルーライトカット持ってるのに使ってない？使うとどうなるんだろう？やっぱ目が疲れにくくなるんかな？で、これで、隙間ないよねってなって。で、最後の色を流そうと思うんだけど。最初に作った色ね。
でさ、もう海塗り挟んでるからね、これ割と雑に流しても可愛くなるんだよね。わー、ちょっと待って。ほんまもっと濃い青欲しいな。濃い青。どっかにないかな。マリンブルーっぽい色を入れたい。この今作ってるやつは今日のプレゼント企画のプレゼントになるからね。今日のキーワード。こんな感じ。海きっとね、今日のキーワード。ちょっともっと濃い青入れたいな。うわ、ないじゃん。もっと濃い青なかった。もうちょっと濃い青が入れたいもんで。どこにあるかな？ちっちゃいパレットとかあったら入れたいんだけど。ネイビーっぽいやつも入れたいんだよね。まさかのここに来て色追加っていう。お、こんにちは、初コメですって。ありがとうございます、初コメ。嬉しい。見てくださりありがとうございます。お使いいってらっしゃい。あ、今ポスト見たら届いてましたって。この前の YouTube 販売のやつね、今日、近い人は今日届き始めるよね、きっと。よかった。ありがとうございます。もうちょっと濃い青をアクセントに入れたいんでね、ちょっとここに来て色追加すんね。どうしようかな。濃い青、濃い青。濃い青は、めっちゃ濃い青と、これプラスマリンブルーちょい入れにしようかな。パール成分欲しいから。マリンブルーちょい入れと、買った。娘に使われている。あ、入れすぎた。入れすぎたんですけど。入れすぎた時はね、こうすくって、避難。って感じ。もっと濃い青が欲しい。まだ薄いね。黒混ぜちゃおっかな。確か私のキットにも黒入れてたと思うんだけど。それがね、ネイビーを作るための黒だったんだけど。黒。ちょいと黒足しするんだけど、黒ね、ちょびっと入れるだけで相当濃くなるんで、めっちゃ怯えながら、うわー、ちょんって感じ。ちょびっとだけ入れる。今日はここまでだって。ありがとうございました。待機中から来てくださって。また来てね。スクショ撮った？ありがとう。インスタ持ってるかな？インスタでね、この後企画をやりますので、よかったらご応募ください。まだ薄いね。よいしょ。結構入れちゃおう。濃い青が欲しい。こんぐらいでいいかな。だいぶ入れたよね、青。これでいいかな。ということで、ここに色を足していこうと思います。隙間もないよね。足すときってさ、ちょっとモールドの大きさちっちゃいんで、筆で足していってもいいし、まあ、慣れてる人は、こう、ぽちゃーん、ぽちゃーんってやってもいいよね。結構いろんなカオスグラデにしたいな。カオスグラデが作りたい。カオスグラデ。ピンクもね、ここにピンクが混じるとなんか謎のおしゃれ感が出るって感じ。カオスグラデを作ろう。で、ちょっとずつ足していく感じかな、後から。結構濃いめに作っても大丈夫なんだよね、海塗り挟んでるから。なんか芸術家みたいな何かが出来上がっていく。こんな感じ。すごい色になったね。で、こっから、まあ、ちょいちょいってグラデを鳴らしていく感じかな。あんまり鳴らさなくてもこのままでも可愛いんだけどね。ちょいちょい。ピンク頑張ってほしいね、ここ。
で、この時の流す量はモールドぴったりの高さぐらいがちょうどいいんだよね。これ外したらどんな色やろうね。なんかドキドキするね。こんな感じで鳴らしていって、このピンクあんまり消えてほしくないからあんま触んない方がいいね、ここ。ぽよんぽよんぽよん。よし。まあこんな感じかな。ちょっとこれでやってみるとどうなるかなって。この端っこちょっとつないどいて。すごい色。すんごい色。人手さんのとこがちょっとうっすら見えてるね、人手さんの影が。芸術作品みたいな、なんかセンスよくわからん人が作っとるみたいなやつになってるけど、これ外したら割とわかんないから大丈夫。すごい色になったよ。これで一回固めてみようと思います。この前ラメを机にぶちまけて絶望しました。めっちゃわかる。私も一回やったことあるな。しかもめっちゃ細かいラメを椅子にぶちまけちゃって、椅子がキラキラになったことがある。キラキラの椅子だみたいな。これちゃんと端っこまで濡れてるか不安。そしてちょっと気泡も出てるんで取っとこうね。うん。こんな感じで一回硬化したいと思います。やー。どうなるかな。いい。ルミネにしようとすると同じスピードで仕上げても白がぼやんと広がっちゃう時とうまくいく時。それね、濃度だと思う。白色の濃度と量によって変わるんだけど、どれがいいのか全然わかんないの、私も。毎回作るたびによくわかんなくなってる。白色の濃度と量で変わるんだよね。締め切り時間はね、だいたい22時間ぐらい経った時点で締め切ってるかな。22時間ぐらい経ったらもうみんな応募し終わったかなぐらいのタイミングでね、締め切ってる。なんで、まあ、ストーリーズを作るの自体は配信終わってから10分以内に作ってるんでね、気がついたらぜひご応募してください。ありがとうございます。休憩中お邪魔しますって。ありがとうございます。いいねもしてくれた。高評価も嬉しい。何分固めよう。ちょっと表裏2分ずつぐらいいこうか。うまくできてるかな。これ外すまでドキドキ。モールドに画鋲を刺すの忘れていた。刺すの忘れてた。モネっぽい。確かに私モネ見に行きたいんだよね。岐阜だよね、確か。いつか行ってみたい。ピンク正義。そうそう。ピンクちょっと混ぜるだけでね、めっちゃ非現実感出るからね。これが淡路の海ですかって。淡路島の海もうちょっとなんか落ち着いた色だったかも。めっちゃ綺麗ってほどではなかった気がします。教えてくれてる。ありがとう。青と緑の中にピンク入れる発想がないからなーってね。でもどうせさ作るんだったらさ、実際にない色作りたいよね。ちょうど見えないや。これも結構裏は綺麗にいったなって思うんだけど、どうせレジン作品で作るんだったらね、綺麗な色を作りたいよね。で、表やる現実にない色みたいなやつ。これからレジンやろうかな。でも猫が邪魔しに来る。いつも猫に邪魔されてる人多いね。出遅れたって。いらっしゃいませ。ありがとうございます。印象派。そうそう、印象派みたいになってる。そんなに今214人ありがとうございます。見てくださって嬉しい。そして今日それこそこんまりさんの YouTube のコメント欄の方にてコメントしようと思ってました。読めてよかった。昨日頼まれてたイニシャルキーホルダー作ってて、最後の2個が失敗。出来上がったと思ったら空気が入ったりふにゃふにゃで原因が分からず。イニシャルキーホルダーだったらね、作り方動画の結構ガチめのやつを出してるから見てほしいかも。空気が入った原因が分かるかも。それ見たら私の動画のね、人気の動画順にしたら出てくるかな。もう一回だけ忘れちゃった。何分固めたらいいか。私
のチャンネルページのトップの下の方にまとめて3個並べてあるやつもあったと思う。イニシャルキーホルダー。よかったら見てみてね。よーし、ということで固まったかな。結構すぐできるでしょ。今、でも言うても50分経ってたもん。すぐできるでしょとか言って50分経ってたわ。で、まあ、なんだろうな。レジン慣れてて中上級者の方はこっからコーティングとかね、やっていきたいと思うんだけど、個人的にこの波モールドって表面はいじらない方が綺麗なんだよね。ちょっと遠く行くよ。この表面にね、レジンとかコーティング剤塗ると、この波が一気に平坦になるというか、波の形が薄くなっちゃうんだよね。だから表面はいじらない方が実は綺麗だったりする、この波モールドに関しては。側面はね、塗った方が透明感出るんだけどね。ということでどうなったかな。出してみよう。怖いね、怖いね。怖いね、出してみようね。よいしょ。でっかいからね、力入れよう、これ結構。よいしょ。じゃーん。あ、かわいい。かわいい。あ、やっぱ人手さん出てたね、気泡。でも、許容範囲の気泡かな。自分で言うのもないけど、かわいい。こんな感じになってます。人手さんやっぱ一回固めた方が無難かな。海模様もさっきより薄くしたんだけど、あんまわかんなくなっちゃったんだけど、うっすら海塗り模様が見えてていい感じかもしんない。ね、ちょっとパステルっぽい海になりましたね。こっち失敗だから置いとくとして。で、側面もまあそんなに、漏れてないよね。側面も漏れてないんだけど、その辺が気になる方はね、今日のやり方でやってみると、側面も綺麗にできるかもしれない。で、こっから私は側面コーティングもして視聴者さんにお届けしたいと思います。こんにちはのコメントありがとうございます。みんな褒めてくれてる。海って気泡あってもそう可愛いんだよね。だからこの人手さんが息して出たピント合うかな。2個気泡が出たんだけどポコポコって、これは逆にありかなって思ってる。私はこんぐらいやったら。やっぱ気泡いろんなとこにあっても可愛いしね、別に。問題はこの角とかに気泡があってへこんでしまうやつが問題なわけで。ね。というわけでこれをさらに側面塗って裏面もぽってりしちゃおうかな。そして視聴者さんに届けたいと思ってる。で、まず結構ガタガタっていうかね、ここの線がまっすぐではないね、今の状態。なんで、まずバリ取りからかな。バリ取り Amazon のいつものやつね。で、バリ取りして、まず平坦にして、そこからぷっくりとかなんかいろいろやっていこうと思います。でもこれ、ヤスリの方がいいかな。バリ取りやとなんか曲線やるとむずいからね、まっすぐな場所やったらいいけど。で、ヤスリ登場さす。気泡が泡に見える、かわいいって。ねえ、かわいくできた。海キット値下げしてた？ほんまに？海キットさっき写真撮ってんけど、値下げしたんかなこれ。私、ちょっと値下げしたから、今多分ね、クロッチョのセール中だから安かった。もうセール今日の夜からだよな。ちょっと値下げしたんかな、夏終わったからね。ぜひ気軽にって価格じゃないんだけどね。ゲットしてみてください。ありがとうございます。表面コーティングしてました。下は下でツルで綺麗に見えて可愛いんだけど、しない方がいいかなって思ってる。すると波感がちょっと消えちゃうからね。どっちでも可愛いと思うんだけど、好みの問題かもしれない。なんだっけこれ。これ視聴者さんに教えてもらったね。めっちゃ削れるやつ。名前忘れちった。ブライトなんとかだ。エクストリームだ。ブライトエクストリームっていう安いね、1500円したけど、めちゃくちゃ簡単に削れるよーんってやつ。これでまずまっすぐにするじゃん。まっすぐかなーっつって。
作業してる最中に気になって画面を真剣に見たら、指にべったりと接着剤がやばい。大丈夫？接着剤はやばい。私も一回さ、人差し指と親指がくっついて取れなくなったことあるんだよね、過去に。お風呂とかもそのまま入ってたもん。で、一晩寝たら取れてた。よーし、まっすぐになったかなと。で、この状態でさ、ほんまは水道でね、洗う方がいいよ、じゃあって。水道ないから今、スプレーするけど。水ね、ただの水スプレー。ほんまは水道でジャブリがいい。で、粉をしっかり取る。よし。何でやっても側面垂らす派だったので、教えてもらった対策でやってみます。うまくいくといいよね。へこむよね、垂れてくるやつ。直すのが大変だからね、なんといっても。直す作業の方がモールド作るより大変やんってなるよね。で、側面先に塗りたいかな。あ、間違えた。穴開けようかな。これ視聴者さんに送るやつだから。DJ 初コメントありがとうございます。コメントって勇気いるもんね。私もそういうタイプだからめっちゃわかる。ありがとうございます。キュンキュンしてくれて嬉しい。今回もなんかね、久しぶりに作ったけど、結構自分なりに気に入るやつができた気がする。実物の方が可愛い。なんか画面やとしょぼい。しょぼいって。で、穴開けどこにしようかな。ほんまやったら画鋲刺したらよかったんけどな。忘れとったわ。結構どこに刺すかでさ、バランス変わるよね。こんな感じの向きになるようにしようかな。いや、こうかな。こうかな。こうしよう。ここに開けよう。いや、違うな。こうかな。この角度。いや、うるさ。ここにしよう、ここに開ける。で、ちょっとうるさいんで、音一回切って開けますね。ということで穴がこんなやつで開きました。このさ、ルーターもよく聞いてもらえるんだけど、電動ルーターどこのですかって。これ私気に入ってないっていうかね、このタックライフってルーターを買ったんだけど、最初についてた針が速攻折れちゃって、で針の替えがどこにも売ってなくて、別のメーカーのやつを無理やり合わせてる状態なもんで、あんまり人に勧めにくいんだよね。いいやつを探してるんだけどさ、私ベランダでいつも研磨作業するからね、できれば充電タイプが良くてなかなか見つからずにいる。充電タイプじゃなくてコンセントタイプやったら結構あるねんけどな。で、オレンジ入れたら朝焼けとか夕焼け作りそう。ほんまや。もうこの後時間あるし、もう一個作ろうかなと思ってるから、四角で。オレンジやってみる。やってみちゃう、オレンジ。で、ここにヒートン入れてから再度コーティングしたいと思います。キューピン。キューピンおらへん。キューピンがいない。キューピンで入れるね。穴ちっちゃいからね。これ、いらないクリアレジン液ただ入ってるケースの液をここに入れて、ヒートン刺すよ。で、今日はね、シルバー金具で作ります。ちょっと見えるかな、こうすると。でもまあ、これ気泡入ってもいいよね、別に海デザインだから。一応抜けたけど。ヒートン。ヒートン。出ていた。そうそう。接着剤ついたまま本当に取れんかったから、そのままお風呂とか全部済ましたけど、次の日取れてた。ヒートンね、バキッと折れちゃう人ね、穴の深さが足りてないと折れるからね。気をつけようね。私もたまにやるんだけど。今日もなんかちょっと若干足
足りてない深さが怖い。折れるかもしんない。きっとみんな今折れろって思ってるでしょただ足りてない。折りたくないね。ちょっともうちょっと開けるね、穴。怖い怖い怖い。折れる折れる。折りたくない配信で。もうちょっとだけ深くするね、穴。絶対足りてへんかった、今。これで大丈夫だと思う。マジでへこむからね、ヒートンバキっていくやつ。絶対今足りてなくて折れる感じやった。かわいい仕事行ってきまして、ありがとうございます。アーカイブ見てね。また24時間後ぐらいにアップするよ。ブライトエクストリームって名前がかっこよくない異世界行ったら叫んでみたい必殺技だよね。ブライトエクストリームとか言ってなんか出せそうだよね。だいぶ深く開いてた。これはもう大丈夫っしょ。こんにちは。見遅れてしまいました。ありがとう。来てくれて。一回出そうかな、キーワードまた。今日のキーワード、海キットでやってますのでね、またインスタ持ってる方はよかったらご応募ください。ありがとうございます。かたい。ここにあるわ。ここにちょっとうるさいかも。引き出しの中や。ヒートンが硬い。折れないといいね。怖いね。で、今日つけるキーホルダーは横向きがいいから、折れないでください。これでいいかな。怖い。こんな感じでいこうと思います。コーティングね。次、サイドコーティング。サイドコーティングのコツとしては、今回表面を触りたくないから、こっちからは絶対はみ出さないようにしたい。こっちの面から。こっちはどんだけはみ出してもね、最後に裏面ぷっくりやるつもりだからいいんだけど。で、塗るときに使うやつが私がちょこちょこ登場させてるパジコのポンポンスタンドね。ポンポンスタンドにこう、ピターンとくっつけて、この状態で塗り塗りしようと思います。これ結構便利だからね、1家に1個あっていいと思ってるポンポンスタンド。しかもここのシールの耐久力がすごい強くて、未だに買って半年ぐらい経つけど、最初のやつでいけてる。ほんまはね、替えのシールもついてるんだよ、ここのシール。標準コレットのルーターがいいですよね。そうそう、なかなかないんだよね。おしゃべり絶好調かな、私。よかった。側面コーティングね、これ曲線だからむずいよ。むずいから気合い入れていこうね。粉がここら中に飛び散ってるね。コーティング剤は、私はこの、ちょっと少ないね。ケースにわざわざ液を出して使うんだけど、それがコーティング剤のボトルの下の方にね、粉が溜まってっちゃうからどんどん。なんで別のケースに入れて上から使うようにしてますってやつですね。コーティングさ、一気に一周行きたいんだよね、ぐるっと。とにかく波の方にはみ出さんように頑張る。ちょっと強めの筆圧で全体まず塗るでしょ、バーって。塗った後にちょっと足してって、表面張力で鳴らすって感じなんだけどね。この側面コーティングも過去にやってるんでね、よかったら側面コーティングのコツみたいな動画をご覧ください。塗っていく。垂れそうだな、この量だったら。ちょっと気をつけなきゃダメかもしんない。垂れてくる量ではある。だから、こまめに回したり、上向けたりしたらまだ垂れないと思うけど、結構危ないことしてるよ、今。これで一周塗れたんで、こっから微調整かな。塗れてない場所をね、足したり、
ツポツがある場所をシュッてやったり。あれ、うまくいってるな。このままいけるかもしれない。一発でうまく縫えてしまった。弾いてるとこもないし、なんか量ちょうどよかった。臭いな。固めてる時にさ、垂れてきたりするからな。今んとこめっちゃうまく縫えてる。表若干はみ出しを感じる。大丈夫かな。なんかうまく縫えた。参考にならねえ。なぜかうまく縫えてしまった一発で。で、このままなんか一箇所に垂れないようにちょっとくるくるしつつ、ね、で固めようと思います。頑張れー。頑張れー。いけるかな、これで。あー、眩しい。眩しいね。困りっ子の仲間大歓迎。ありがとうございます。折れた時の一言聞きたかったなって言ったよね。あれほんま絶望するからね、折れるやつ。ショックだよね。ヒートンは裏に近い方につけるといいんですか？今日はね、そう、ちょうどこの色ギリギリぐらいにしたな、場所的には、今回は。この辺につけた、この辺。こっちやと多分ヒートンが主張してくるかなと思って、この表に近い方につけると。だいたいこの色の部分あたりにつけた。あんま後ろすぎるとね、貫通したら困るんで。このあたりにつけたね、ちょうど。もうちょっと固めようか。コーティング剤固まるの遅いからね。本当はこのクロッチャライトの真上からしか光出てないやつ、コーティング剤固めるのにあんま向いてないんだよね。コーティング剤って側面なんでね。しっかり固めたかったら、こうやって光がもう正面から当たるようにした方が早く固まるよね。くるくるって感じで。眩しくて何も見えてへんやん。ヒートンね、折ったら、私はヒートンの横にさっきの電動ドリルで穴開けて、で、その横に開けた穴からほじくり出すんだけど、もうめちゃくちゃ大変な作業だから、下手したら捨てた方がマシってぐらい大変なことになる。みんなやってるんだよ、ヒートン折るやつ。ポンポンスタンドも買います。ポンポンスタンドはね、多分レジンを扱ってるショップさんならどこも置いてると思う、パジコのだしね。めっちゃ便利だよね。しかもこれさ、半年以上使ってるのに、未だ粘着が現役なんだよね。それがすごい。ということで塗れたんですけれども。まあ、うまく塗れたね。自分で言うのもなんだけど、めっちゃ綺麗に塗れた。すんごい綺麗に塗れた。で、最後に、裏面をやりたいんだよね。ポンポンスタンドの粘着が若干残ってる。裏面をぷっくりして、で、完成って感じになるんだけど、キューピンがどっか落ちちゃった。ちょっともうちょっと固めとこう。キューピンが落ちた。やばいやばい。レジンのものがカーペットに落ちた。回収できた。そうそう、クロッチャ売り切れやった気がする。私が PR したせいかもしれない。他のとこでね、Amazon とかにも売ってると思うし、パジコが出してるやつね。どこでもあると思う。2回目のライブ参加です。ありがとうございます。しかもコメントできたって。嬉しい。ありがとうございます。ちょっと周り、大丈夫だね。ってことで、後ろ、ちょっと待って、なんかポンポンスタンドのかけらがついちゃった。これテープで取っとこうか。後ろのぷっくりを塗って、そんで完成になるかな。できた。ここにね、ぷっくりさ、これ、平面のでいけると思う、これは普通にね。待ってね。なんか平面にしたいんだよね。いい感じや。傾いてるとさ、交換の時垂れてくるからね。どうしよう。ちょっと待って。違うものに乗せよう。どこに乗せる？シリコンマット乗せようか。
傾いてるんだよね。それが気になる。傾いてるんだよ。あ、これでちょうど平面になった。かませて。ねえ。こんぐらいでいいかな。低粘土でやろうと思います。垂れてきたらどうしよう。こんな側面コーティングめっちゃ綺麗にいったのに垂れたら嫌だな。夕焼けの海って何使ったらいいだろう。オレンジ、ネイビー、ブルーとかかな。ちょっとやってみたいな、この後。こんな感じで。広げて、で、ちょっと放置しようか。抜きたいんで、隠れ気泡。こんなの放置。芸術作品みたいな、なんかすごい色になってる。ポンポンスタンド欲しいって。どこでも売ってると思うからね、どっかで買い物するときにおまけで買うといいかもしんない。すごい便利だよ。もう今月は買わないと決めてたのに、海キットもポンポンスタンドも欲しくなってきた。ひどい。使いすぎ。お金使いすぎ。でも、ポンポンスタンドは、400円ぐらいじゃないっけ？気軽に買える価格やった気がする、ポンポンは。海キットは高いからな。ただ、今、400セット最初の販売で売って、全部売り切れて、さらに400セット生産して、で、それが結構、売れちゃって、でも残り300セットぐらいあると思ってるから、私は勝手に。なんで、今年の冬っていうか、頑張れば来年まで残ってるんちゃうんかなって思うんやけど、今回めっちゃ数を作ってもらったからね、前回売り切れちゃってね、買えなかった人がすごいたくさん続出してしまったからね、今回はすごい数を用意してるんで、多分当分あると思うよ、この海キットは。なんで、本当に、ボーナス出たとか、なんか手当もらったとか、そういう時のご褒美でぜひご検討ください。でさ、ローヒートモードがないじゃん。垂れるんだよね、多分このクロッチャライトで言ったら垂れそうな気がするんだよね。で、この前コメントで言ってたんだけど、100均の弱いライトで仮効果ありかなっていう話を視聴者さんとしてて、ちょっとやってみようか、それを。100均ライト当ててみよう。100均ライト。ダイソーのライトが今ちょうどあるんでね。これで仮効果するのもローヒートモードと同じ効果になるんじゃんって、この前話してたから、視聴者さんと。これをやってみようと思います。夕焼け、さっきの海、ボツになった色も使えるかな？何がいけるやろうね。夕焼けを作ったことがない、実は。ちょっとこの後、初挑戦してみようか。こっちね、ダイソーのライトなんだけど、ダイソーの弱いライト。これがもしかしてローヒートの代わりになるんちゃうんって話をしてたんで、ちょっとやってみようと思います。光燃えてないかな。これでさ、垂れてこんかったらね、結局ぷっくりした時に横垂れする原因が今のライトが強すぎるせいなんだよね。ライトのワットが強いとレジン固まる時に硬化不良っていうかね、硬化ムラができるんだよね。端っこの方があんま固まってないのに真ん中の辺だけすごい固まってるみたいな硬化ムラができて、そのせいで固まってない場所からレジンがピュって飛び出て垂れちゃうんだけど、それが弱いライトだと起きないんだよね、実は。なんでローヒートモードいつも使ってるんだけど、今回はダイソーのライトを当てた後に強いライトに変えるってやり方で垂れないかなーって見ていこうと思います。今んとこ垂れてないね。だいぶぷっくりしたけどありかもしんないね、これは。ポンポンスタンドリアル手芸店でもあるんだ。さすがパジコ様。かわいい。小森さんが作ったもの何でも可愛く見えるって嬉しい
たまに変なものも作ってるよ。ねえ。メンダーコラボさんが側面コーティングなら小森さんの動画見るよといいよって言ってました。めっちゃ嬉しい。この配信始まる前に視聴者さんとコメントで会話してて、私の娘がメンダーコラボさんのファンっていう会話をしてたんだよね。すごい、なんだっけ、認知されてた。めっちゃ嬉しい。みんな金欠だよね。みんな金欠だよね。あ、よかった、垂れてないじゃん。おめでとうございます。って自分におめでとう言ってる。で、この強い方で固めようか。だから弱いライトで仮効果もありかなって思ってます。クロちゃんの福袋欲しいけど我慢中。我慢して大丈夫って何かしらんけど、絶対もうちょっとしたら、どうせさ、何ヶ月かおきに福袋来るんだからさ。またそんなん言い出して私。前回の配信で福袋は無理して買わなくていいとか言いまくった後に、夜にインスタに福袋 PR の投稿をしてたんだよね、私。だから多分ライブ見てた人はズコーっていうか頑張って PR してるなーって目で見てくれたかなって思ってる。お金なくなっちゃうよね、どんどん。資材ばっか増えてさ。ご褒美に海塗りキット買ってみますってありがとうございます。それでもあると思う。まだキットは結構、いやもうめちゃくちゃ作ってるからあると思う。そうだよね。海キット持ってるし、クロちゃんの福袋も買ってくれてたもんね。わー、ということでめっちゃぷっくりうまくいった。ピントさん来い。なんか宇宙みたいになったよ。惑星みたいに裏面は。で、表面はこんな感じ。これね、視聴者さんのプレゼントになるからね、今日当たった人。でもな、ここちょっとなんか、本当はコーティング塗ったらもっと透明感が出るっちゃ出るんだけど、この波感も大事にしたいからね、迷うとこなんだよね、塗るかどうか。まあ、たまにはこの状態でお届けしようかなーって思ってます。で、キーホルダーもちょっとつけちゃっていい？この後夕日やるけど、その前に。私キーホルダーね、なんか可愛いの見つけちゃって、今後コマリン製これで作ろうって思ってるんだけど、これちょっとなんか海外から仕入れたんで、送料が1200円とかいうやばい価格やってんけど、このバックチャーム可愛かったからね、今後コマリン製このチャームで作ろうかなって思ってる。でも送料めちゃくちゃやった。で、50本買いしといた、とりあえず。で、この、教えてもらったさ、スプリングなんとかで、つけよう。いい。海キットも欲しいし、福袋も欲しいってね。役員2つ頑張ってる。役員すごい。あ、これ20巻じゃないやつ持ってた。役員2つすごいね。私もちょこちょこ役員はやってるんだけど、ただ働きって感じだよね、あれね。時間めちゃ使うのに。20巻あったあったあった。わー、このさっきのさ、この色夕日に使えるかな？オレンジの上部分とかにいけるんかな？どうしたらいいんだろう。夕焼けの作り方、オレンジと青となんだ？何かを混ぜるんだよね、きっと。で、どうやっけ使い方忘れていく。ちっちゃくてつかめない。あれどういう風やったっけ？どこに挟むんやっけ助けて。使い方忘れてる。わかったわかった。いた。こうだ。で、ここに通して、通るのかこれ。通ってない。今日一細かい作業ここできた。とか言ってた。この作業10分してたらどうしよう、助けて。めっちゃ細かい。ちょっと待って、画鋲でやっていいよ。画鋲の方がちっちゃすぎたわ、これ。硬いやつやったらね、あれでいいんだけどね。
ごめん、私はやっぱ画鋲民だったみたいだ。スプリット民の肩すまない。こんな感じでやって、どこにつけよう。ここにつけると無難かな。これでも太いな。ここの辺につける方がいいかな、多分。真ん中の辺。いちごのネックレスありがとうございましたって、こちらこそありがとうございました。いちごのネックレス使ってくれて嬉しい。いちごちゃんシリーズも好評販売中です。クロッテさんから小森さんが外されないか心配。だよね、私がライブ配信してることは伝えてるんだよね。最近週3ライブ配信してますってのは伝えてるけど、多分内容までは見る余裕ないと思うんだけど、忙しいから。バレたら外されるかもしんないよ。まあ、こんな感じ。この感じで、もうちょっといろいろつけたいんだけど、なんかつけようね、もっと。私を漁っていく。クリアのビーズがない。つけたかったビーズがちょっと行方不明だから、まあ、お届けするときにね、もうちょっと装飾をして、これをお届けしたいのと、もう一個、かすみ草のヘアゴムもあるんで、それも今日のプレゼントにしたいと思います。キーワードは海キットです。この後、インスタストーリーズで応募できる投稿をするので、よかったらインスタ持ってる方はご応募ください。という感じで、夕日やってみる、夕日。夕日行こっか、じゃあ。何色がいいかな。ねえ、裏と表で違うのがいいよね。裏だとね、一気に濃度濃くなっても雰囲気が変わる。惑星っぽいよね、こっち。星様とか貼っちゃうもん。雰囲気変わるよね。こっからもう一個海キットに入ってる四角を使って夕日作ろうって思うんだけど、ちょっと特に封入物もせずに色で勝負しようかなって思ってる。色で。で、何色にするんかっていう話よね。この青とか使っていいんかな。青、オレンジ。あれグレーはどこだ？青、グレー、オレンジかな。青、グレー、オレンジとか。そういう感じ？どうしようね。誰か夕日のプロいませんかとか言って。海キット思い切って購入しちゃいました。いやー、ありがとうございます。でもほんと作るの楽しいし、こういうシルバー金具につけたらね、男性受けもするんでね、プレゼントとかにもってこいだと思う。このキットの目標が男の子でも作れるを目標にしたんだよね。ありがとうございます。海塗りも混ぜようか悩むけど、初めての夕焼けなんで、夕焼け初心者ってことで、ちょっと色だけでやってみようか。パープル入れたらいい？パープル作り置きしてるやつある。そういえばこの前パープルのさ、夢の空雲アルファベットの時、オレンジパープルも作って可愛かったよね、確か。パープルだったら作り置きしてるやつがある。あ、オレンジっぽい色もあるな、偶然。オレンジもあった。ちょっとでも足さなきゃダメだね。この辺り使ったらいけるんかな、夕日。あ、映ってなかった画面に。この辺りかな、夕日って。みんな、避難しろ、みんな避難してくれ。ねえ、ちょっともうちょっとしっかり作っていくね。画面越しだと紫にも見える。だよね、これね、最初にできた謎の色。紫にも見えるよね。オレンジと紫と、ちょっと夕日の画像をググっていい？夕焼けでググるね、ちょっと。イラスト描いてる人見るまた。夕焼けでググろう。すぐググるからね、私。夕焼けイラストで、夕焼けイラストでググる。
写真ばっか出てくる。わあ、これ綺麗。これしたい。朝焼けだった。なんかググり始めた私が。朝焼けも可愛いな。イラスト参考にするといいからね、こういう時写真より。おー、なるほどなるほど。夕焼けのグラデーション。なんかオレンジばっかの絵しか出てこない。あ、ほんとだ。オレンジとグレー、オレンジ、グレー、紫っていう人が多いね。イラストググると。今ググってるんだけど。オレンジ、青ちょっとさよならして、オレンジ、グレー、紫っていう感じの人が多いんだけど、このグレーだけ、パール入っちゃってるから、ちょっと作り直そうかな。パールなしで。1個だけパール入ってるとおかしいからね。グレーと、待って、グレーってね、何色からでも作れるんだよね、グレーって。今余ってる色から作ろうかな。作家のためのレジン定期便買って明日か明後日来そうで楽しみですって。ありがとうございます。楽しめるといいな。この残ってる青を無理やりグレーにしようかなって思うんだけど、どうしたらいいかっていうと反対色入れたらいいんだよね。この場合青の反対色っていうのはだいたいさ、赤とかそのあたりなんだけど、とりあえずピンクっぽいの一回入れて、多分この後何回か足していくと思う。オレンジもついてるけど気にせず混ぜていく。これでだいたいね、グレーできていくんだよね。あと青ちょっと入れたらいけると思う。緑の方がいいな、緑入れる。だいたいね、反対色っていうかレジンっていろんな色混ぜたら最終的にグレーになるからね。緑入れて、これでグレーになるんちゃうかな。画面上でどう見えとるかわからないけど。あ、キーワード教えてくれてる。ありがとうございます。教えてくれて。私も夕焼けググってましたね。気になるよね。作ってみたい。あ、いい感じのグレーになったんで、ただこれ、オレンジ、グレー、紫って繋いでいくでしょ？ちょっと紫を若干足そうか、こっちに。多分ここの色味がだいぶ違うから。これでいけるんちゃうかな。夕焼けになるんちゃうんとか言って。ならんかったらどうしよう。ね。ちょっとオレンジ強いな。どうしよう、大丈夫かな。まあ、ものは試しだよね。この3色でなんか夕焼けっぽいの作ってみようと思う。夕日はブルーとオレンジレッドとクリアな組み合わせで作ってます。多分人によって違うよね、作り方。私ちょっとこのさっき検索したイラストでこの組み合わせが綺麗だったから作ってみるね。果たしてどんな海ができるのか。で、これどこだろうね、入り口じゃない。この辺でいいか。もうちょっと下がいいな。これは多分ゴールドの金具になるかな。で、作っていこうと思います。じゃあこの子たち一回放置しとくんで避難しますね。次は四角の夕焼け海を作ってみようと思います。で、今回色流すだけなんで、めちゃくちゃ9割ぐらいいってもいいかも。こんぐらいいっちゃう。そして角っこの気泡を取るって感じですね。はじめまして、男の子でも良いって嬉しいです。この夏休み息子とレジンにハマって困りっ子になりましたって。ありがとうございます。息子くんでハマってるのすごい。結構ね、男の子でハマってる子最近多くて、
絶対男の子でハンドメイドする子って優しいよねっていつも話してるんだけど、ありがとうございます。困りっ子になってくれて嬉しい。ねえ、黒からしか作れないと思ってた。そう、グレーってもう何の色からでもっていうか、いろんな色までたらグレーになるから、何の色からでもたどり着けるよ、グレーは。こんな感じでカロッコだけ取っとこうか。そして最初にやったね、波のところが収縮しないやり方で固めたいと思います。どこ行ったかな、ガラス。ミラーどっか行っちゃったあった。ミラーがなくなったかと思った。表面のね、収縮防ぐためにミラーにのせて固めます。色を合わせていく過程好きすぎる。楽しいよね。これ結構レジンの楽しいとこだよね、色作るところってね。さっきの謎グレーはどうしようかな、キラキラの。こんにちは。仕事から帰ってきたらまずテレビつけてこまりさんのライブ配信見ながらお昼ご飯食べるのが日課になってます。嬉しい。お疲れ様です。お仕事。じゃあ今ご飯食べながら見てくれてるんかな。嬉しい。サーモンピンク系の夕焼け絶対いいね。私この前さ、花火大会行った時サーモンピンクの夕焼けが撮れてさ、写真がめっちゃテンション上がってた。一人でブルー、暗いブルーとサーモンピンクの空撮れたんだよね、この前。ねえ、グレーになったね、無事ね。こんにちは、いらっしゃい。コメントありがとうございます。色の作り方天才ですねって嬉しい。天才でしたかでこれもさ、さっきと一緒でモールドにも刺激が与えられないようにすんごいソフトタッチで今ひっくり返したんだけど。コマリンさんの朝食されるくすみカラーめっちゃ好きって、ありがとうございます。なんか色好きって言ってくれる人いっぱいいて嬉しい。そしてね、今日はコメントをすべて読んでないんですけどね、昨日私歯医者さんで4箇所麻酔してちょっと口の中痛いってことで今日はゆるく読ませていただいてます。ありがとうございます。いただいてるコメントはもう全部私残ってるんで、後でね、配信終わった後にバーって見させていただきますし、この画面にも残ってるからね、見直しながらチェックしてます。ありがとうございます。チャンネル登録者さん増え続けてる。今何人だろう。嬉しい。目指せ3万人かな、今とりあえず。よし。収縮もしてへんし、この状態で夕日やってみようか。ちょっと角の方収縮してる気がする。こっちの角。わからん、外してみな。完全にへこんでるのか、ちょっと浮いてるだけなのかわからんな、この角っかわっていうんかな、わかるかな。夕日やってみようか。まだちょっと気泡残ってるんだけど、海デザインだしいいでしょってことで。どうなるかやってみるね。私が見たイラストのやつだとね、上の方が紫だった。上の方が紫で、結構スペース空けちゃったな。上の方紫で、真ん中の辺グレーで下がオレンジだったんだけど、どうなるだろう。下にオレンジ流しの、これ、あれだな、何週間も前から保存してあったレジンだからもったりしてる。オレンジを流して、ちょっとレジンが足りない気がしてきてる、今。レンジに流して、ちょっと後で足そうかな。で、真ん中にグレーと。どうなるでしょう。どうなるかな。オレンジ強いな。てか紫薄いな。紫が薄いぞ、これ絶対。こっからね、こうやってやっていこうと思うんだけど、オレンジこれ、隙間から落ちてる気がする。透明入れるべきだったか。
ちょっと待って、グレーが消えたね。グレーが消えてしまった。紫が薄いね、これ。紫ちょっと濃いめにしたやつのせようか。紫を、グレーの存在はどっか行ったね、とりあえず。紫を濃いめにして、まあこれね、サンプルっていうか練習のやつだからね、普通になんかどこかへプレゼントするもなくどこかへ行く作品なんだけど、ちょっと濃いめにして、これは結構無理やりな手段なんだけど、この辺でグラで作っていくか。これで夕日になると思わならんかな。お、花火空良いですね。ねえ。いいよね。もう夏の思い出って感じもう終わっちゃったけどね。無理やりグラデにしていく。ほんまグレーの存在なんやった存在が消えていく。服飾にも男性多いからおかしくないと思いますよ。ね。男性レジン作家さんもね、何人かいるし、この配信に来てくれる人でも3人ぐらいいる男性のレジン作ってる人。こんな感じで強制的グラデをやっていく。いつか雲入り挑戦したい。雲楽しいよ。今ね、作り方動画昨日撮って、今日この後アフレコ入れて、そっからアップしようと思ってるんだけどね。金曜日の午前中に上がるんちゃうかな、多分。また、雲入り動画のアルファベットの作り方動画もアップしますね。どうかな？これ、ここの境界のグレーいらんかった？もしかして、それとも、薄かったのかな？グレーの存在感が謎になった。夕日になっているのか？ちょっと一回このままもうちょっとなじませてから硬化しようかな。男の子でレジン極めたらレジン王子って呼ばれるかな。いいね、レジン王子ってハンカチ王子とかみたいね。懐かしいいいよね。コマリン作品届きました。可愛すぎて貴重すぎて袋から出せません。よかった。ありがとうございます。ゾウさんイラストついてた。今回 YouTube 販売で作品を買った人はね、段ボール開けたらパンパンの人じゃなければみんなね、梱包材、紙をくしゃくしゃってしたね、隙間を埋める紙が入ってるんだけど、その紙にイラストがついてるやつとついてないやつがあって、ついてるやつは娘に落書きされたやつなんだよね。だから多分ゾウさんを娘が描いたやつが届いちゃったと思う。ありがとうございます。ねえ、紫にブルー足す。うわ、ブルーも足したい。そんなんしたらめちゃくちゃになっちゃうかな。ブルーがない今ここに。このさ、ブルーちょっと待って、やりだしたね、また。このブルーここに足しちゃダメかな。すごい足したい。でもっと黒いブルーの方がいい気がする。うわ、足したい。どうしよう。でもパール入ってるからやめとこう。ちょっとまたこれ生まれて初めてやってるからね、夕焼けを。この後鍛えていくという感じで、これは練習品なので、とりあえず無難にやっていこうか。うわ、ブルー足したら可愛いよね、絶対。ブルーっていうかネイビーが合う気がする。よくわかんないからもう固めちゃえ。このまま。ここのグラデの境界だけしっかりぼかしたい。よし。鏡も入れとくか。もう一回鏡。ママよー。固めてみてさ、この後出してみてどんな感じかなってみようか。失敗しとっても許したってね。初めてだから。グレー消えたよね。どこ行ったんだろう。わーって消えてったグレー。
練習のものでも欲しい男性のがなんとなくセンス感性、そう男性ってね、だから少ないんだけど、こういう芸術系に興味がある人は少ないんだけど、その少ない中で興味がある人ってめちゃくちゃセンスがいいっていうイメージがあるな、私の中で。こんにちは、初見です。やっとライブ配信見れたって。やったー、初見さんありがとう。嬉しい。いつも YouTube 見てますって。ありがとうございます。すごい。初見さんありがとうございます。ハロウィン海にも見えてきた。だよね。ハロウィンカラーになったよね、結局。ちょっと青足した方が良かったんかもしんないけど、この後モールドから外したらどうなってるのかっていう話をね。結構収縮とかやらかしてたからなんか失敗してると思うけど、まあどんな感じか一回見るのも大事かなって思ってる。雲入り動画とアーカイブを楽しみにしながらお仕事戻りますって。ありがとうございました。頑張ってね、お仕事。そう、落書きね。本当なんだろうな、20点に1個ぐらいの確率で子供の落書き付きの梱包材が入ってたと思う。こんにちは、お邪魔しますって。いらっしゃいませ。ありがとうございます。コメント。ブルー入れたら真っそうだよね。そうそう、深い青。ね、ネイビーとかだよね。小森さんがグレーっていうたびにグレーの曲が脳内再生されます。誘惑とか、ハウエバーとかあの辺かな。ねえ、グレーのおかげでグレーになったのか、グレーは何だったのかよくわかんないんだけど、ちょっと外してみようか、どうなったか。うんとこしょどっこいしょっと。おーあ、収縮はしてなかったね。したように見えてたけど。すごい、こんな感じになった。斜めから見るとめっちゃ綺麗なんだけどな。上より斜めから見た時がめっちゃ綺麗なんだけど、ちょっと伝わんないじゃん、ライブだと。背景がこんな色なのもダメだね。どうしたら伝わるだろうでもハロウィンだね、これ。ここに青入れたらもっとネイビー入れたら夕方になる気がする。もう一個作ってみちゃおうかな結構時間あるでしょ。海きっと簡単だから。青プラスネイビーしようか。今作った色まだあるから。これプラスネイビーやってみていい？ちょっと。オレンジちょっと足りないから作り足すか。普通に綺麗だし、斜めから見た時がめっちゃ綺麗。でも画面じゃ伝わらないっていう。斜めから見た時超綺麗だ。あ、群青色ね。群青って歌あるよね。そうそう。合う気がするよね。ちょっとネイビー足すね。もうさらにネイビーはもう朝食パレットだらけになってカオスになってる机が。ネイビーを作ろう。あははは。みんなグレーと思ってる。日本画の先生、そうそう、芸術家って男性が多いんだよね、結局ね。やっぱすごい、そういうとこにさ、特化してる人がいるんだろうね。これさらに、もうちょっと前行こうか。ずっと。ネイビー足してみていい？ねえ、作家さんが初めてのことにチャレンジするのは貴重って言ってもらえて嬉しい。勉強になるかも。よかったなってて。ネイビーだけ作りたいな。この2つに合う暗い空を。まず青でしょ。この青薄くない？ルカさんってさっきから文句自分が PR するものに文句を言っていく。なんか薄くない？さっきから。気のせい？他の持ってる着色剤の青より薄い気がする。結構あるんだよね。ロットによって変わるとかも。黒と足してみて何色になるかっちゅう話を。ほらやっぱ薄いよ。なんか青。ちょっと今度言っとこう。青色薄くないですかって。あ、ネイビーになった。
もうちょっと濃度いるんだよな。文句を言ってやかす。ね、綺麗って言ってくれてる。宝石のアメトリンっていう宝石があるんだ。綺麗になった。よいしょ。こんにちは。大雨の中買い物に行って遅くなっちゃった。買い物、大雨降ってた。うちもさっき通り雨みたいのはあったな、明石。大雨の買い物疲れるよね。お疲れ様です。綺麗すぎんって言ってくれる。ねえ、綺麗になった、綺麗になった。でもちょっとハロウィンっぽくないハロウィンの海って感じ。夕日ではないよね。っていうかよく考えたらさ、夕焼けの海なのに私夕焼けの空作ってるじゃん、さっきから。海を作んなきゃダメなのになんか気がついたら夕焼けの空作ってるんだけど。まあ、いっか、それはそれね。夕焼けの海だったらオレンジだけでいいのか、よく考えたら。よくわかんなくなってる自分で。これでいいんちゃうかな。じゃあこっちの紫さっき濃くしすぎてるからちょっと薄めるね。さっき追加用に作った紫だから濃度が濃いんだよね。ちょっと薄めて、ほんでだいたい濃度一緒になるんちゃうかな、全部の。でもう一回やろうか、一から。ちょっとね、満足いく夕焼け空海を作るみたいな後半戦になってるんだけどね。前半戦はこちらを作りましたので、またアーカイブで今日の配信は約1日後にアップされるので、一からぜひ見直してくださいね。一回水分補給、本当やしようかな、そろそろ。確かに言ってもらわんと忘れるからね、私。水飲んどくね。ね、綺麗だし素敵ってか美味しそう。なんかゼリーみたいだよね。こんなアメちゃんとかゼリーありそうだよね。オレンジをもうちょっと足す気がする。オレンジさっきクリアレジン足したまんまだね、これ。いや、オレンジをどうしよう。もうちょっと足そうか。で、どこ行った着色剤。今日この後さ、また机の上最後にさ見せるんだけど、机の上やばいからね、今日。だってオレンジを足す。この3色で勝負してみようと思います。勝負とか言ってなんかと戦ってる。こっちはこっちでね、ハロウィン海って感じで可愛いねんけどな。画鋲どこだっけ。画鋲穴あった。画鋲穴に入れて、で一回どかそっか。もうごちゃごちゃだ、机の上が。バイカラーの宝石みたいっておしゃれだ。ほんまや。すごいおしゃれなものができてしまった。何も入れてないのがもっといいよね。こう宝石感があるって感じ。また一気にこれさ、めちゃくちゃレジン液減るんだよね。このアルファベットモールドも減るの半端ないけど、このモールドもめちゃくちゃ減るから、練習って言ってるうちにレジンなくなっちゃうんだよね。だから練習のうち安いレジン液でやるのもありかなって思ったんだけどね、私。でも収縮したりするからな。で、隙間を取っといて、角取っといて。音が聞こえなくなってたけど、聞こえた人がいてよかった。聞こえたんかな。そういうのもみんな教えてくれてる。ありがとうございます。そしてコメントね、私が拾いきれてない方に反応してくださってる方もありがとうございます。助かります。まず
ずこれを買ったままって、鏡つけなきゃ収縮しちゃうじゃん。鏡ありでやろう。この鏡にいつか私の姿が映り込むんじゃないかなって怯えてる、いつも。この辺かな？いい。そして、ちらりとキットのキーワードも出しとくと、あ、そっか、聞こえてない方がいる。もしかして YouTube アプリとかつけ直したらつくかもしんない。空が反射してるってことでそういうことにしようかな。ね、一度入り直すと治るかもしんない。みんなは聞こえてるっぽいから。あ、海賊船浮かべてみたいって絶対おしゃれだよね。これに海賊船浮かんでたら。ほんとだ。こういう色、夕焼けの色ってさ、シルエットのさ、シートとかがすごい合うよね。私も持ってるんだけどな。どこ行っただろう。この夕焼け用の暗いシートがあるんだよね。持ってたはずなのに見つからない。今探してみよう。あれ？どこ行ったんやろ、ほんまに。影の電柱とかね、雲の影が映ってるシート持ってたんだけどな。どっか行ってしもた。で、ゆっくりと裏返す、そっと裏返す。夕焼け空にね、すごい合うんだよね。シルエットみたいな。あ、これだ。あった。こんなん、三宝石さんでゲットしたね。こんなん持ってるんやけど、これ合うよね、夕焼けモチーフの時。ただ、今日作ってる海に合いそうなものはないかな。飛行機とか、黒猫とかビルがある。こういうのおしゃれだよね、夕日に合わせるの。でもうまく使えてない。私これ使いこなせてないって感じ。二液レジンはね、以前たまにしてたんだけど、私二液レジンのアレルギーがめちゃくちゃひどくて、6種類ぐらい今まで試してみたんだけど、全部頭ガンガン、顔面ヒリヒリ、手ヒリヒリみたいになっちゃうんだよね。マスクと手袋をしてもね。なんでね、二液たまにしかやんないんだけど、最近ずっとやってないな。ということで、また色流していこう。今度はさっき作ったんがこのオレンジと紫でしょ。今度はこれにネイビー足してみたらもうちょっと雰囲気変わるんちゃうんかみたいな感じでやってみようと思う。ネイビーから流そうか。怖いよ。あ、ちょっとなんか、レジンの量少なかった。断層ができていく。オレンジを流して、オレンジの量ギリギリっぽいな。合ってるよね、これで。で、紫だよね、最後に。レジンやり始めの時はビビって小さいモールドしか作れなかったけど、慣れてきたらドバドバ使えるようになった。そうだよね。なんか、レジン高いからさ、ビビっちゃうよね、でかいもん作る時。結構するよね、なんだかんだ。わー。こんな感じで、こっからグラでぼかしてどうにかするって感じ。青強めにしたい、もうちょっと。危ない、こぼれかけた。どうだこの3色で。いい感じじゃない？なんかどうなるかは謎。ハロウィン海に浮かばせるとこもいいよね。やっぱどんだけでもアイディアが浮かんでくるよね。配信中に絶対1回は探し物してる疑惑バレてた。そう、毎回してるし、そして毎回何かがどっか行ってるんだよね。すぐどっか行っちゃう、この家。
い感じかもしれない。しかも結構割とすんなりグラデになってくれてる、色が似てるから。ここの境界だけむずいかな。紫オレンジは色反対色だからね。これね、グラデするときこまめに筆吹くのめっちゃ大事だからね。筆吹いてなくてレジンついてるとね、うまくなじませれないから。わー、こんな感じでいいんじゃないって思ってるんだけど、今んとこ。ただこれ別に海モールドじゃなくてもええよなって話になってきてるね。空作ってるから。どうしよう。青の比率ちょっと多すぎるかな。オレンジもうちょい増やした方がいいんかな。オレンジ。お、垂れちゃった。オレンジを増やしていくか。いや、いいかな、これで。でもさ、波モールドだから表面から見たとき、そんなグラデのムラって気にならないよね、きっと。この状態で一回行ってみようかな。ちょっとこんな感じで行ってみようと思います。どうなるかな。いい。作った色だらけになってる机の上が。めちゃくちゃだ。これシェイトンしよう。ねえ、そう、アレルギーなら仕方なし。一応ね、私、この、今やってる UV LED レジもアレルギーなんだけど、物によって出るやつと出ないやつ、出にくいやつがあるって感じで。作家のためはあんま出ないから、いつも使ってるかな。机の上がカオス。そして、マスクしてない。マスクしてない人実は多いんだよね。ただやっぱね、この硬化してる時とか作ってる時に成分が蒸発してて、で、アレルギーになっちゃうパターンもあるんでね。そしてね、なんだっけ、コップのアレルギーみたいな話この前してくれた人がいたんだけど、アレルギーって今平気でも作ってるうちに蓄積して出るんだよね、ある日。コップから溢れた瞬間、アレルギーが出るみたいな例え話があるらしいんだけど。なんで意外といきなり出たりする。私は星の雫3年目でなったな、レジンアレルギー。そして、もう2回ぐらい固めようかな。家のせいにする小森さんおろって言われてる。そうだよね。家のせいにしちゃった。自分のせいなんだけどね、本当はね。秋が近くなったから別光カラーのものを作ってみたいです。実は来週別光カラーのものを作る計画してるんだよね。私のヘアクリップのね、秋バージョンもいつも前から作ってるこのヘアクリップの秋バージョン作るつもりなんだけど、ここだけ別光にしようかなって思ってるんで、来週の月水どっちかでやるつもりなんでね、ちょっと楽しみに。そして今週の金曜日は、今月のクロッチャの定期便で、どこやっただろう、カードまたなくしちゃった。今月のクロッチャの定期便のおまけを使ってさ、作ろうと思ってるんだけど、このモールド以外がどっか行っちゃった。ない。また探しとかなきゃ。いいかな。ちょっともう一回だけ表固めとくね。眩しいからね。眩しいじゃない。でっかいからね。今週の金曜日はね、定期便についてたやつを、で、定期便のおまけ作ったのがかのんちゃんっていう、ね、いつも仲良くしてもらってる作家さんなんだけど、かのんちゃんのやつを丸パクリして作ろうと思ってる。YouTube に作り方アップしてくれてたからね。っていうやつを今週の金曜日はやろうと思ってます。で、来週にヘアクリップとか、バレッタの秋物を考えたい。配信中に考えるって感じ。一応ね、お花とかも買ってあるんだよね。秋にぴったりそうなお花を。
なんでそれを使ってやっていこうと思ってます。窓開けてしてる。私も今も1センチ開けてる。冬ちょっと1センチ開けただけでもめっちゃ寒いねんけどね。そうそう、シルエットのやつ昔インスタにあげたよね。見てくれたの覚えてて嬉しい。雨音とこまりさんの声が子守歌になりそう。寝てしまう。さあ出してみよう。どうなったかな。わあ、どっか行っちゃった。飛んでっちゃった。めっちゃ遠くに。待ってね、どこ行った？どっか行った。あった。椅子の後ろに落ちてた。じゃーん。おー、夕方ではなくなったけど、なんかすごい海できた。なんだこりゃ。こんな感じになりました。なんか全然イメージ変わっちゃったよ。一気に青入れたら。見えるかな？どう置いたら見やすいだろう。一気に変わったよ、雰囲気が。ちょっと青濃すぎっていうか、青入れすぎた、これ。紫もっと入れた方が良かったんかな。わ、でもなんかおしゃれっぽい感じにはなった。ねえ、こんな感じでなんか、奥深そうだよね。このモールド。これ並べようか。これ失敗したやつね。配信前に作って。こんな感じでなんかいろいろできたよねって感じ。わあ、すごい。でも、みんなのちょっと反応見てみよう。小森さん大パニックって。飛んでったとこに反応されてる。すんごいビューンって飛んでった。アーカイブ見たらすごいモールドからブシャーンってロケットみたいに飛び出してるかもしんないレジンが。ねえ、こんな感じになりました。おほー、星に見立てた人だよ。そうそう。素敵ですって言ってくれてる。でも私こっちの方が好みだったかもしれない。こっちの青をもっと薄くした方がいいか。でもそうすると夜空感が出なくなるからむずいね。紫をちょっと全体的にもっと青の幅を狭めた方が良かったかもしれないけど、これはこれで綺麗かなって思います。まあこんな感じで色流すだけでも、これ海塗りしてないからね。今こう置いてるとめっちゃ海塗りに見えるでしょ。これただ流しただけだからね。っていうなんかキットが私が監修してて出てるので概要欄に記載してますという話でした。今日まだ2時間しか経ってないんだけど、ちょっとキリがいいからここで読んでこうかなと思います。ねえ、モールドのゆらゆらがいいんだよね。で、こっちだったらさ、男の人使えるもんね。もうちょっと、これちょっと可愛い系の色やけど、もっと濃い、こっちの色とかにしたらね、男の人使いやすいちゃうんかなって思う。いや、ちょっと夕方の、海じゃなくて普通に空でやってみたいな、夕方。いいよね、秋冬っぽくて、夕方って。今度またなんかでやってみよう。わあ、綺麗って。青多いけど、青多かったよね、これ。もうちょっと少なくてよかったね。まあそういうのがさ、試行錯誤して口につかめてくるのがレジンだよね。そうそう、人それぞれコップの大きさが変わるっていう、そういうやつだよね。アレルギーのコップみたいなやつ。だから気をつけた方がいいんだよね。わー、素敵。でも船沈没しそうな嵐の海っぽいだよね。沈没してそう。また雰囲気がまた違ったよね。モールドはね、いろいろ使えるし面白いと思うから、もし何も今作るもんないなーって思ってる人はよかったらね、まあ残りわずかってほどじゃないんだけど、何セントか販売されたら販売終了するよっていう、こんな海のレジンキット、説明書付きなんでね、が出てるんでよかったらご検討くださいという配信でした。そして海のレジンキットの説明書だけじゃわからないよって部分をね、たくさんいただいてたので、それも振り返りながら作ってみたんだけどね、この配信で解決できてるといいな。
グラデがすごいなーって、綺麗な水面が、褒めてくれてありがとうございます。そう、夏終わったけどね、海モチーフって結局一年中人気なんだよね。なぜならみんな海が好きだから、人間の大半が。みんな海好きでしょ。なんか海見ると安心するじゃん。癒されるじゃん。海が好きな人って多いんだよね。海とやっぱ夜空とか宇宙とか星空、その二大モチーフは年中人気だなって思ってる。もうコンパクトな空気清浄機乗せてマスクとかでやってますって。そんぐらいしないとアレルギーきつい、出やすい人とかはきついよね、きっとね。今日のに雲入れたらいいかも。雲あったらなんかしっくりきそうだよね。確かに。水面でなぜしたし、私夕方の海したかったんだけど、なんか気がついた空を作り始めてたから、その辺でおかしくなってったんかもしんない。まあでもね、なんか綺麗っぽいのができて、ちょっと満足してます。ベタベタに触ってた。それちょっと危ないかもしんない。熱が出ちゃうかもしんない。その感じでいくとね。福袋注文して海キットも買ったらちょっとさすがにね、マネーが厳しいと思うからね。福袋、そうだな、福袋の方がいろいろ作れるっちゃ作れるんだよね。海キットはさ、2種類だからね、モールドがだから海だけをバーって頑張りたいって人はそれでいいと思うし、いろんなのを作りたいって人は福袋の方がいいかもしれないけど、ただもうすでに家に使ってない資材いっぱいあるよって人はちょっと我慢しようねっていう話だよね。っていう話をしてました。全然見えない。机の上をお見せしますね。じゃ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 ーん。うわー。これ、ズームしたままか。ずっとズームしてたんだね。こんなことになっている。歪みを感じるね。ということで本日の作るのはここまでになります。この辺になんか見えるとこに置いとかなきゃね、作ったよって感じで。なんかもうとにかく色が多いよね。今ディズニーのカンカンに色しまってるけど全然足りないからさ、もっとなんか収納が欲しいね。わあ、そうだね。これね、この色合いにトンボのシルエットとかめっちゃおしゃれそうだよね。秋っぽくて良さそう。海塗りしなければ海じゃなくて雨で濡れた窓から見た夕焼けみたい。なるほど。確かに四角く切り取られてるからさ、海じゃなくて景色にも見えるっちゃ見えるよね。そうそう。あ、こんちゃんすーってありがとう。あっちった。雲入れても楽しそう。景色みたいになりそうだよね。ただその場合、もう普通の四角モールドでもええかもってなってくるね。ちょっと今度他の配信でもやってみようかな。夕焼けに景色入れるやつとかね。船浮かべたいよね。いい感じになりそう。この上に船置いてさ、置いといたらインテリアとしてもめっちゃおしゃれそうだよね。私のまた波で失敗した。どんまいです。チェーって言ってる。ねえ。そう、終わりそうな雰囲気だった。やばい、お昼食べて横になってライブ見てたら寝落ちしてました。疲れてる。そう、出来上がってた。こうやっておいた。みんな見やすいかな。なんかいろいろ作ってた。お疲れなんだよ、きっと。花火とか欲しい。いいよね、花火。あ、こっち花火いけそうだね。この、ちょうどさ、暗くなった部分に花火とか入れたら。てか、上から見た方がやっぱ綺麗っていうかさ、波にした意味を感じなくなっちゃったけど、ここに花火とかやったら絶対合うよね。そんな感じでなんかインスピレーションをね、得た方はよかったら作品を作ってみましょうね。定期便の回早く頼まないとおまけが売り切れちゃう現象もありますか？どうなんだろう。前回桜の定期便作らせていただいた回ではね、
売り切れたんだよね、私の定期便。4月だっけな、前回の定期便は。その時に担当した時はおまけ途中で売り切れちゃったんだけど、来月はおまけがね、この時ってだって桜の花びらすごい高いものだからね、ちょっとレアなおまけだったから売り切れたんだけど、来月は売り切れないんちゃうんかなって思ってる。そしてそれが私が定期便のね、おまけをやる回は来月の9月の26に販売開始だから、だいぶ先だからね。まだ大丈夫。ちなみにその来月のボトルちらっと見せるとさ、こんな感じなんだけどさ、今日作った作品にめっちゃ似てない？雰囲気。めっちゃ似てるんだけど、同じやん、これと。なんか、同じもんできた、これと。ちらっとね、また来月近くなったら報告させていただきますね。冬の海もいいよね。冬の海寒いけど空気感がいいよね。海好きなんだよね。海に帰っていく。そうそう、人類みんな海に帰っていくからね。海好きです。眺めに行きます。だよね。私も近所にあるからさ、通るたびに癒されてる。失敗がないのはさすがこまりさん。何作っても綺麗ってありがとうございます。そうだね。失敗ってほどではないけど、なんかもうちょっとなんとかできたかなって感じではあるけど、こっから試行錯誤を重ねて上手くなっていくのがレジンだよね。みんな生まれる前はお水にプカプカ浮いてましたからね。そうそう、母なる海なんだよね。落ち着くもんね、海ってね。ぐぬぬって言って。海入れないけど好き。私も入れない。一回入ってみたらめっちゃしょっぱくなって体中。もう一生入らないって思ったもん。はい、我慢しますって言ってる。朝食カップすごいことになってる。買ってないモールドいっぱいあるよね。私もあるもん。私の作りよりは綺麗でしたってどんだけよ。どんだけ汚い。海綺麗、私がすると着色入れすぎがかっこいい。そうだよね。着色剤のやっぱ濃度が難しいんだけど、それが YouTube で伝えきれないなーっていつも思ってる。だからやっぱリアルコマリン教室開くしかないか。めっちゃ厳しいやつ。きっといいなーって、ありがとう。ね、お疲れ様でした。今日も癒されてよかった。そしてコメントね、お疲れ様でしたのコメントいっぱいありがとうございます。鳥のシルエットいいかも。さっきあったよね、鳥のシルエットどっかに。さっき見せたやつの中に鳥いたんだけど、さっき見せたシートすらどっか行っちゃったからね。どこ行くんだろうね。ついさっき見せたじゃん。なんでないのよ。ほんま不思議やな。どこ行くんやろうな、みんな。どっか行っちゃった。ね、ありがとうございます。着色台もいい感じにできたね。テレビでずっと見ながら動画編集してた。お疲れ様。動画編集私もこの後せなあかん。カンカン収納を真似したくてクッキー食べました。いいなぁ。私もカンカンもっと欲しいけどディズニー遠い。ね、そうそう、作り置き水分飛んでいくからね、早く使わなきゃきついよね。ダイソーの紙の箱のおしゃれなの売ってます。あ、そっか。紙の箱はね、そう、遮光だけならできるんだけどね、私量が半端ないんでね、匂いが気になるもんで、匂いが出ないってのを考えてカンカン使ってるんだけど、他にもありそうだよね、密閉できるものってちょうどいいサイズの。なんかありそう。わー、聞いといていてよかったですってね。そうそう、来月の26から終わりましたよ。今度文具の文蔵さんに行って小森さんの作品探してみようと思ってます。ありがとうございます。そうそう、全国の文具の文蔵さんで今私の作品をね展示していただいてるんですけれども、展示してる店舗が何箇所かあるんだよね。今んとこ4箇所で、確か今読んでる埼玉県の北本店と千葉宮古町店、岸和田店、八尾旭ヶ丘店の4店舗さんにね、文具の文蔵の私の作品をね置いていただいてるんでね、
よかったら近くにあったって方は見に行ってください。そして結構文具の文房さん他にもいろんな全国に店舗あるんだけど、リクエストがあった場所にクロッチャの公認クリエイターさんの作品を置いてもらえるらしいんでね、シートあった、私の作品も置いてもらえるらしいんで、なんかリクエストあったらね、クロッチャの投稿に書くといいかもしんない。ありがとうございます。10月何モチーフだろうね。ちょっとちらっと見したけど分かったかなみんな分かってるじゃん、バレてるじゃん。そうなんですよ。まあ分かるよね、さっきので。今から郵便局頑張ってね。雨降ってないといいな。海なし県引っ越した。私さ、もともと岐阜住みだったから、岐阜県。海がないとこだったからね、もう憧れだったんだよね、海。で、今のうち海から5分ぐらいだからね、やっぱいいなーって思ってる。ねえ、定期便届きました。インスタの投稿もありがとうございました。玄関出たら海ってめっちゃいい。めっちゃいいけど、なんか塩害とか台風の時ちょっと怖そうだよね。でもいいな、日頃からすぐにあるって。ダイビングの資格取ったんだ、すごい。やったことないけど絶対海の中の世界いいだろうな。ちょっと歩けば海と山のある島育ち、いいじゃん。島っていいな、なんか憧れる。私淡路島好きなんだけどね、似てたよね。お疲れ様です。今日も楽しかったですって。ありがとうございました。こちらこそね。ということで残りのコメントこの後まとめて読ませていただきたいと思います。本日もありがとうございました。そして金曜日の配信では今月の作家のためのレジン定期便のおまけの動画をクロッチャさんがアップしてるんだけど、その動画を見ながら全く同じもの作ってみようって思ってるんだけど、つまりパクリ全く同じものを担当したのがシャトーのカノンちゃんなんだけど、一応カノンちゃんにね、そういう配信してもいいかなって許可をもらってるんで、あった。今月のおまけがこんな感じの作品モールドとして作り方やってんけど、これをともう全くは無理。ほぼ同じものを色とかも作ってみようかなって思ってます。金曜日の配信で。なんで、もしこの定期便取ってる人は参考にしてもらえたら嬉しいし、定期便取ってない人もこの真似するための色作りの仕方とかをちょっと見てもらえたら勉強になる点もあるんじゃないかなと思ってます。ということで金曜日は20時からになりますので、また時間が合う方はぜひお越しください。そう私のねリアル教室ニコニコしながら厳しいし、最終的にちょっとそうじゃないから私がやるからとか言って先生がやりだすからね、私の教室あんまり良い教室ではないと思うね。ありがとうございました。ということで午後からも楽しく元気にお過ごしください。またね、バイバーイ。ちょっと待って、お昼休みに少しだけお邪魔しますって言ってくれてる終わっちゃうんだけど、ありがとうございました。この後読ませていただきますね。じゃあね、バイバイ。